浅草でね、浅草寺だよねで買った鈴なんですけど、ミミちゃんすっごいお気に入りで、そうこれをねいつもねガブーって噛んで自分の部屋に持ってっちゃうくらい大好きなんですよ。なんだろうね、音が好きなのかな。なんか開運に効果があるそうです。以上です。うわ